あ、ちなみに薬局で売ってるくっつく包帯ってやつですね。こんな感じ。あとはくっつくってどのあたりからですかね。あとくっついたあたりでどうなってるか後で写真にでもできればと思ってます。ここ微妙だな。いや今度ね。ちょっと使ったものとしてははい、というわけでした。はい。お騒がせしました。